こんにちは、こんばんは、たけちゃんです。今日も動画をご覧くださいまして、どうもありがとうございます。はい、今日ですね、何話そうかななんて思ったんですが、前回の動画でね、夢がなかなかね、ない、見つからないみたいな、そんなね、方に、向けてね、ちょっとね、成功者のね、やっていることに乗っかればいいみたいな、そんなね、ことをね、話をしまして、そのね、まだね、続きっていうか、まあ自分がね、成功者から聞いた話で、そのね、続きがありまして、その話をしようかな、なんて思います。ちょっとね、短めになってしまうかもしれないんですが、まあ、そのね、成功者にね、乗っかるっていうのもいいんですけど、なかなかね、夢がね、見つからないとかね、そういった風にね、思う人は、今やっていることって、必ずね、あると思うんですよね、仕事でも何でも。まあ、どんなね、小さなことでもいいんで、それをね、まあ一生懸命やる、まあ自分がね、仕事で例えばね、まあコピー取りの仕事みたいな、そんなものかもしれないんですけど、それをね、一生懸命やるっていうことをね、するっていうことがね、すごくね、大事だそうです。一生懸命やるっていう、まあ、言葉っていうのはよくね、無我夢中って言いますよね。それっていうのはもうね、夢の中って出てきますよね。それで、ね、もう夢、それをね、一生懸命やることがね、実はね、夢になるっていうね、そんなね、話を聞きました。まあ、例えばね、どっかの空港のね、まあ、海外の、まあ、中国の方、台湾の方って言ったかな、空港のね、掃除をね、まあ、やる方がね、本当にね、もう自分はね、その、掃除でね、日本一になるんだ、まあ、みたいなね、そんな気持ちでね、ずーっとやっていたそうです。そしたらその方っていうのが、まあ、そのね、評価をされて、まあ、今ではね、もう、いろんなところからの、まあ、オファーがあるような、そんな引っ張りだこになるような、まあ、掃除のね、プロになったみたいな、そんなね、話も聞いて、ちょっとね、詳しく、話せないんですけど、そんなね、話もありまして、本当にね、その掃除をね、一生懸命やったからこそ、まあ、それでね、プロになって、その道のね、プロになるっていうようなね、そんなね、話をね、聞きました。それでね、会社でね、まあ、お茶組とか、そんなね、仕事、雑用をね、やらされているっていうふうにね、思わないで、それでね、そのね、お茶の組のプロになるみたいな、そんなね、気持ちでやる。まあ、何々ちゃんが入れてくれたお茶、美味しいねってね、言ってもらえるような、そんなね、風にね、なるっていうこともね、一つのね、夢であっていいんじゃないかっていうようなね、そんな話をしておりました。なのでね、大きなね、夢を持てとかね、まあ、こうね、生活じゃない、こう副業でねみたいな、そういったね、夢もいいんですが、日常生活の中で今ね、やっていること、例えば旦那さんにね、こう夕飯を作るのを一生懸命作って、それでね、美味しいって言ってもらえる、それをね、まあ、目標に夢にしてみてもいいですし、自分だったらなんだろうな、まあ、1日ね、4回ありがとうって言われるようなね、そんなね、行動をね、しようなんてね、思ってても、なかなかね、4回言われるっていうの少ないななんて、そんなこともね、言われることなくなってきたななんて、そんなことも思ってきたんで、まあ、それをね、一生懸命言われるように頑張ろうとか、そういったこともね、夢にしてもいいんじゃないかななんて、そんなこともね、話しておられました。大きな夢をね、持つのもいいんですが、そういった小さなね、日常生活で、まあ、それをね、こう一生懸命やる、無我夢中でやるっていうようなね、そんなね、ことでもね、十分ね、夢っていうのはね、叶えていって、またそれが叶ったら次に次って言って、どんどん、まあ、幸せとかね、そういったものがね、運とかね、そういったものがどんどんついてくるんじゃないかななんて、そんなこともね、自分は思いましたので、まあ、夢、大きなね、夢を持つ、まあ、そういった成功者のね、夢に乗っかるもいいんですけど、小さなね、まあ、日常生活でもそういったね、夢を持つようなことをね、行動していけると、どんどん良くなっていく、人生がね、より良い人生になるんじゃないかななんて、そんなことも思いましたので、今日ね、まあ、昨日の追記みたいな、そんな感じでお話ししました。はい、では今日も最後まで動画をご覧くださいまして、どうもありがとうございます。たけちゃんでした。ついてる、ありがとうございます。